ありがとうございました。まず1曲目は現在世界無形文化遺産に登録されていますチェビャットムカンのマシュラフでした。ウイグル族のムカンはさまざまな楽曲によって形成され、昔から今日まで新疆ウイグル自治区各地に広く伝承されてきた古典音楽です。申し遅れましたが、私は本日司会を務めさせていただくジャミラ・ウライムと申します。どうぞよろしくお願いします。本日はお忙しい中、こんなに大勢のお客様にお越しいただきましたこと、私は諸西側のザ・シルクロードと中国新疆ウイグル自治区からの皆さんを代表いたしまして厚くお礼を申し上げます。それでは次のプログラムに入ります。ラワープ独奏シャディアーナ、演奏者イミンジャン・セイデン。それではどうぞ。僕らの